ごい見てよ、跳ね返ってる道路から。だいたいお米1合にいつもこのぼっちの下の端の辺に入れてやってるかな。に減らすためにね、ヘタも食べよう。綿半寄って買い出しした時にちょうどきゅうりのタレってのがあったから、これほんとかけるだけって言うけど、まあちょっとあえとけば余計美味しいかな感じで、ちょっともみもみすれば、これでちょっと冷蔵庫入れときます。街が真っ白だよ。でも車に避難してる。すごい降ってきたね、雨。ねえ。すごいすごいすごい。さあは涼しくなるね。荷物もそうだったんでまとめといたから大丈夫だ。おー、すごい見てよ、跳ね返ってる道路から。おー、あ、お水溜まってる。ちょっと溜まってるんだけど、さあとここだけお水溜まっちゃうから、これたまにこうやんないとなんかえらいことになりそうで水溜まったらボヨーンってやってます。もうね、だいぶ明るくはなってきた。こうちゃん明るくはなってきたけど結構降ってるね。すぐ溜まるんだよ。雷鳴って雨も降ってるんだけど、さっき見えなかった富士山がこの後見えそうな予感。雨の上がり待ち。こっちも晴れてきたもんね。やっぱね、涼しくなったし、恵みの雨。最初は砂利を敷き詰めてくれたいので、多少お水溜まってるとこあるけど、こんなに降ったのにびしゃびしゃにならないのが最高ですね。受付した時に売店でなんか記念に買おうと思って、キャンプ場のバンダナをエコバッグにしたのが売ってたので買ってきました。あ、本当にバンダナを2つつなげてあるんだ。2枚ほったらかしキャンプ場の、ちょっと色味がちょっと違うけど、どういうふうに、あ、ここが縫ってあるから両端、ここが持ち手になってこういう感じで、雨が小降りになってきたら富士山が見えたよ。雨上がりの富士山。安かったからね、すごいお水ちゃんと走ってくれてる。雨すごかったね、こみちゃん。雨すごかったね。涼しくなってよかったね。山頂カフェまで行ってきます。行ってみようよ、こみちゃん。カフェです。こっちの林道行くと多分棚山。こみちゃん、書いてる？おじもどは。
くんだ。ももちゃんから開けると、はいはい、ももちゃん入るよ。これもドアすごい、どこでもドアが。から見てます。カツオは何かわかんないんだよね。匂いで。これ青じそドレッシングか。これ醤油だ。ポン酢。これにしよう。ポン酢でいいよ。いただきます。うまっ。今ね、ここ。ハーブソルトとガーリックソルト。野菜です。で、夕日が当たって、涼しくなって気持ちいいね。食べてるかな。気持ちいいね。あの雨が信じられない。ちょっとご飯開けてみようか。ちょっとひっくり返しといたんだけど。よいしょ。鹿さん。おー、ちょっと焦げ気味。おいしい。お、でもいい感じのおこげ。おこげ。まあいいんじゃない。はい、美味しそうにできました。いただきます。すごいパプリカ、ふっくらパプリカ。あく。おいしい。おい、お肉。おいしい。小麦枝豆。座ったままで。いいやけ。きれい。だいぶね、日が暮れてきた。空もきれい。
すぐ4時半です。ほったらかし温泉が4時半からやってるので、今歩いて向かうところだけど、夜景と富士山バッチリ来ました。ほったらかし温泉。こっちのやつやってないのかな。洗いが入ったらすぐ飲み水が出てます。水分補給はしっかりして入ってください。入ってきました。小麦が車で待ってるからあんまりゆっくりできなかった。このね、温玉揚げ、これか、温玉揚げが美味しいみたいだけど、確かにこれ10時ぐらいからしかやってないんだね。お湯はね、とろっとしたお湯ですごい気持ちよかった。で、小麦は散歩です。昨日うんちしなかったんだよね、夜。ゴムちゃん、うんち。今日の日の出はあれで終わっちゃうかな。ちょうどいいところ。朝ごはんおいしい、おいしいね。ご飯ちょっと硬くなっちゃったから、ハーブソルトとカレー粉でカレーピラフみたいにしようかな。伸びてる。チーズ大好き。美味しい。だいたい片付けが終わって、あとね、昨日夜中すごい雨降って、出しっぱなしの焚き火台のシートがびしょ濡れになっちゃったから、それの乾くのを待ってます。もうね、ここのタープは片付けちゃって乾くの待ちです。超リラックスしてる。昨日はね、こういう状態にして寝ました。小麦はね、このね、机の下がね、
お気に入りというか、普段もねソファーの下潜ったりしてるので、ここに小麦は入って、で私はこっち側のスペースで寝ました。やっぱりこの片面で寝てた時と比べるとすごく手こうやって伸ばせるし、寝返りも打ちやすいし、やっぱフルフラット最高でした。本当に寝やすかったです。で全部網戸つけて全部の窓いっぱい開けて寝たんですけど、途中寒くて起きて寝袋出して寝袋かけて寝るぐらいここは涼しかったです。キャンプ場来るの初めてだったけど、寝るの車だからね、用意も楽だし、でなんといってもキャンプ場だから焚き火大好きだから、焚き火のんびりできたのがすごい良かったです。この買ったバンダナエコバッグ、本当はねここバッグになってるんだけど、ここのプラダンの目隠しが結構ねもう汚い、破れてたりするんで、目隠しも兼ねてここにぶら下げてみました。ちょっとよくない？この雰囲気が。でここに物入れるから、これ誰もバッグになってると思わないし、ここにちょっと秘密のものここになんか物入れる、いざとなれば感じです。もうちょっと焚き火シート乾くまでここで、今ねすごい涼しい風吹いてきてて、この扇風機も回してるんだけど、小麦なんかもこんな顔して寝てる。ちょっとここで涼しいところでのんびりしてから水泳会に帰ります。